はい、皆さんこんにちは。今週もやってまいりました、佐喜真淳のハッピートークの時間でございます。はい、今日も生放送と言いたいところではございますけども実はこれ収録でございまして、はい、今日は収録放送でお届けします。はい、はい、この収録は明日水曜日に、はい、佐喜真淳ハッピートーク午後1時からの番組で1時間放送されますので、ぜひ聞いていただきたいと思います。お願いします。はい、今日は山内さんではなくて、はい、FM ギノワンのスタッフ石坂です。よろしくお願いします。はい、1時間収録、はい、頑張りましょう頑張りましょう。ということで今日はですね、はい、まあ沖縄県どうしましょう。はい、なんかコロナがね、まだまだ、ね、全然収束の見通しが立たないというか、連日なんか感染者数がね、過去最高値をね、はい、続けておりますので、寂しいというか悲しいというか、これ延長も結構もう伸びに伸びて、うん、まあ、多分ね、はい、明日水曜日の、はい、まあ、この時間というかね、その1日の間にはもしかするとこの8月中の緊急事態宣言がさらに延長されるっていう報道があるかもしれませんけど、まあ、今そういう方向で検討をしているということで、はい、まあ、とにかくね、リスナーの皆さん、はじめ県民の皆さん、今がね、歯を食いしばって耐える時でございますから、はい、ぜひコロナ対策、まあ、沖縄県はね、不要不急の外出を避けるということで、報道されておりますので、はい、ぜひそういう意味でも、この FM ギノワンも、はい、まあ、実は常にマスクをつけて、そうですね、で入る時にもちゃんと、ね、アルコール消毒をしながら、はい、対策を十分に取っておりますので、はい、我々としても多くの皆さんにね、県民挙げてコロナ、うん、防止防止、うん、拡大防止ですよ。そうですね、もう本当に一日も早く、うん、そういうこと、この落ち着いてほしいなと思ってるので、そうなんですよね。実はね、はい、まあ、大人の世界もそうなんですけど、子供たちの世界っていうかね、まあ、例えば今高校野球やっておりますけども、やってますね、甲子園も、あ、そういえば、はい、沖縄尚学高校勝ちました。おめでとうございます。1回戦はね、8-0 で、はい、なんと県勢すごいですね、春夏合わせて100勝おで、記念すべきね、記念すべき100勝目だったんですね、うん、まあ、次回はね101勝を目指してね、はい、ぜひ頑張ってもらいたいと思いますけども、甲子園も無観客なんですけども、はい、感染拡大がどんどん広がってね、延長することによって子どもたちまず部活ができないとか、はい、まあ、当然遊びに行くことも控えるとか、で子どもたちも、ね、結構ストレス溜まってると思うんですよ。あ、うん、でうちの息子も高校生になってバスケット部やってますけども、はい、部活がずっと休みなので、家でゴロゴロっていうよりもどうしてもなんかストレス発散しなきゃいけないので、今日ね、昨日は一緒やってるんですよ。おで、この間はね、なんと自転車で、はい、朝早くから行って氷島まで行って、で向こうで泳いで、ね、帰ってきて自転車アクティブですね、往復ね150キロぐらいなんか仲間内同士で、自転車でね、でそれぐらいね、なんていうのか、体を動かしてないと、やっぱり、うん、多分ね、ラジオ聞いてるお父さんお母さん、うん、あるいはね、そういうふうに、まあ、若い人たちもね、はい、気持ちは一緒だと、あ、そうだそうだと、そうですね、どうにかね、外で遊びたい、あるいはね、部活もちゃんとやりたいと、うん、そういう思いがあると思いますけども、はい、今はね、やっぱり歯を食いしばって、はい、我慢っていうかね、はい、耐える時だと思いますから、ぜひこの番組を聞きながらでも、はい、まあ、少しでも、ね、楽しくなっていただければ、ね、今日は、はい、ゲストもなし、なし、じゃあもう佐喜真さんの、はい、ある一つのテーマをね、はい、語っていきたいというお話をしていきたいと思います、はい、楽しみですよね、後ほど、はいはい、ということで今日も皆さんよろしくお願いします、よろしくお願いいたします。楽しく礼儀を学ぶ将棋は脳を育て人間を育てます。記憶力、判断力、忍耐力を鍛えます。土曜、宜野湾市中央公民館にて駒の動かし方から丁寧に指導。将棋始めてみませんか。子ども将棋サークル宜野湾子ども将棋で検索。進学塾トリプルアイ、小学1年から中学3年生に生徒一人一人にとって楽しい、分かりやすいと思える授業をしています。本物の学力と確かな合格力がつくまで
しっかりサポートします。できる自分に出会う塾トリプルアイ、まずは無料体験授業から。将棋の盛んな地宜野湾市に将棋道場が誕生しました。将棋を楽しみたい方、本格的に強くなりたい方、一緒に将棋のワクワク感を味わってみませんか。豊田杯将棋沖縄リーグ参加者募集中、土曜トーナメントも開催中、段級は問いません、ぜひご参加ください。豊田塾宜野湾将棋道場で検索。国家といえばその国にはその国の歌があるんですけど、はい、日本もねちゃんと歌詞があって、うん、はい、まあ、今 の, あの曲はあの、ね、あの演奏だけだったんですけども、うん、はい、この曲はすごいですよ。うーん、実はそのフランスの曲っていうのは、はい、まあ、その当時1700年代だったと思うんですけど、はい、あのこの革命家、うん、あのフランスに大雑把に言うとフランスにあのオーストラリア軍攻めてきて、はい、でそのこの国民に対して、ね、武器を持って、ね、立ち上がれって言って、ね、あのフランスを取り戻すんだというような感じで、はい、ラ・マルセイユズっていう曲なんですけども、はい、それがこの歌詞として、はい、あのフランスの国の国歌になってる、はい、だから逆に言うとですね、うん、あのまあ、平和的な話ではなくて、はい、鼓舞するで国民鼓舞したね、絶対ねこれなんだ、まあ、はい、第二次世界大戦で言えばデジレダンスだったよ、ああいう感じで、うん、あ、じゃあ奮い立たせる感じの、うん、そういうことなんだ。歌詞見るとすごいんですよ、はい、まあ、例えばですね、冒頭の挨拶、はい、歌の挨拶、行こうよ祖国の子供たちよ、おお、子供、栄光の日が来た、私たちに対して暴政の血まみれの旗が上がった、血まみれの旗が上がったということで、聞こえるか戦場の残酷な軍人のうなり、彼らは私たちの腕の中まで来て、私たちの息子や妻の喉をかき切って殺すと、こんなのがあのフランス国家の歌詞になる、はい、だからそういうなんていうの、残酷なやつだ、はい、バイスだって敵国に対して武器を持て、はい、市民を軍隊を組め、向かおうと言ってね、汚れた血が私たちの田畑を潤すまでという、聞いてる歌詞だけ聞いてる少し過激で、はい、ちょっとね日本人的には馴染まないというか、はい、うん、そうですね、うん、でもそこがね、フランスの、うん、あの国家として今の成り立ちがある、はい、このなんか今さっきもおっしゃってたこの革命っていう言葉がすごい当てはまりますね、うん、だからそういう意味ではあのこのフランスに のみならず、はい、まあ、ヨーロッパっていうのはそういう意味ではそのなんていうのかな、非常になんかの土地っていうのかな、領土を取られたり取ったりという、そういう繰り返しの歴史があるという意味では、特にああいう、まあ今でこそ落ち着いてますけども、まあフランスの当時のそのこのフランス国家が誕生するっていうかの、まあそもそもその国家として誕生したわけじゃなくて、まあとりあえずそのなんていうの、
国民というか、うんうん、フランスの国民を、ね、鼓舞するような歌として、はい、でそれが国歌として認められたということでございます、はい、さて、まあ、冒頭そういう、はい、あのお話を、まあ、フランスの、 あの国歌から始まりましたけども、はい、うん、ではなぜフランスなのか、はい、なぜフランスなんでしょう。今日のテーマはフランスでございます、はい、実は私あの、はい、フランスに住んでいて、はい、お、うん、何年くらい住んでたんですか。1988年、はい、当時はソウルオリンピックの年からだいたいね、バルセロナオリンピックは1992年、でその後 の、まあ、あのオリンピックもありませんでしたが、だいたいね7年ぐらいいたかな、うん、はい、で今日はね、あのこのフランスと日本の違いとかも含めて、はい、私が考える、まあ、なんていうのかな、感じてるっていうか、はい、まあ、当時は1980年代から1990年代のフランス像というものを今日はね、はい、テーマとしてお話をしていきたいと思いますし、お楽しみですね、はい、はい、で私が住んでいたところがパリからだいたいね、あの、まあ、TGV というフランスの新幹線があるんですけども、うん、だいたいパリからだとだいたい 2,3 時間ぐらいで行く場所で、はい、まあ、簡単に言えば東京と大阪の距離ぐらいの場所で、ボルドーという南西部、はい、南西部というかね、スペイン寄りなんですけども、はい、そこに住んでまして、ボルドーって知ってます。ボルドー名前は聞いたことありますね。ありますか、はい、どういうなんか地域なんですか。一番有名なのが、はい、ワインで有名なの。あ、うん、やっぱり、うん、あのまあブルゴーニュが、ワインの王様かな、うん、だとそのボルドーが逆か、あのフランスには、ね、両方2つあるんですよ、ワイン の、はい、あの非常に有名なところが、ブルゴーニュと、はい、ボルドー、ボルドーで両壁っていうか、はい、まあその2つともそのなんか非常にいいあの品質 の、 あのワインを作るんですけども、はい、まあ、競い合ったりライバルっていうか、うんうんうん、あでボルドーはワインが有名で、はい、だからボルドーって ひとくくりにしてますけども、実はいくつかのこの地域があるんですね。ああ、なるほど、うん、まあ、例えばその有名なのがサンテミリオンとか、はい、メドック地方といえばメドック村とかね、うん、サンジェリアンとかそういういろんなのがあって、うん、総じてそのボルドーワインっていうんですけども、うん、でボルドーは世界遺産でもあると。おお、そうそう、すごいでしょ、はい、私が住んでる時は世界遺産ではなかったんで、その後に登録して、後に、はい、で今言ったサンテミリオン、とか、まあまあ、その内陸部にあるんですけども、うん、そこもあの世界遺産になってまして、はい、ここもワインが美味しくて、とにかくそのボルドー地域は、まあ、フランス 全体がそうなんですけども、はい、とりわけフランスのボルドーっていうのはワインが美味しい、はい、プラス、その、あの周辺にはアルマニャックとかコニャックとか、あ、知ってるでしょ、コニャックあります、うん、はい、あのこのブランデーですよ、うんうんうん、もある、はい、まあ、川もあれば近くの山もあれば、うん、そしてあの海もある、まあ、ボルドーからだいたい車で、はい、まあ、沖縄ほどこのあの常に海が近くなるわけじゃないんですけども、フランスの国土からするとボルドーは、はい、大体だボルドーからだいたい車でね 5,60 分ぐらい行けば海に行く。ああ、じゃあ、うん、近いといえば近いですね、うん、海沿いではないんですけども、はい、近いことは近い、うんうんうん、でそういう意味ではね、海の幸もあれば、はい、まあ、山の幸っていうか内陸部の、まあ、いい美味しいものがある、そこにあのボルドーというところで私は住んでまして、はい、まあ、最初はねボルドー行った時に私もね、はい、まあ、初めてじゃないですか、海外です、はい、とりわけフランスなんか全然 ね、 ね、どこに行くかも最初知らなくて、本当にで最初の一番衝撃を受けたのが、はい、まあ、当然言葉もそうですし、うん、まあ、文化っていうか、習慣もそうなんですけど、はい、犬の本糞が多かったのよ。あ、この、ま、そう、町並みというか、そう、町自体は古くて、はい、町並みっていうのは全然日本と違ってですね、はい、この石の、まあ、家で、うん、で建物自体が、町自体がもう古いんですよね、はい、古い建物がこの、まあ、世代を、超えて今現在でも活用、うん、使用されていると、うん、まあ、簡単に言えばパリでも、はい、ま、街並み見ると全部古い建物でしょ。うん、そうですね。であれはね壊せないんですよ。お、世界遺産でもあるし、フランスの、 あのなんていうんですか、大切な財産ですから、そうです、ね、建物自体が所有者が変わったとしても、はい、基本的には
パリ、うん、フランスの許可を得て内装を変えるとか、そのしなきゃいけない。だから簡単に日本みたいに自分が建てた家だから、うん、で作り変える、リフォームするということはなかなかできない。作り変えるとかはできない、はい、ただ郊外に行くとね、まあ、そういうものは緩やかになって、まあ、ご自身 の、はい、まあ、あの収入に合わせてだと思いますけども、うん、自分の家を作ることはできる、うん、そういう意味ではあのボルドーもそういう地域でございますから、はい、建物自体は古いんですけど壊せない、うんうんうん、内装は少しね、はい、手をつけることができるんですけど、うんうん、そういう意味であのボルドーもそのまあ、私が住んでるところも古い町並みではあるし、はい、この石畳ではあるんですけども、はい、犬の糞が多かった、ね、もう最初ねフランスに着いてボルドーに座ってもう犬の糞ばっかり踏んでたんですだからあの歩く時でも、はい、日本人って、まあ、あの下あんまり気にしない気にしない、うん、まあ、大体目はね、はい、真っすぐ見る、うんうんうん、すごい当時今はどうか分かんないですよ、はい、今当時、うんうん、当時はもう犬の糞がいっぱいあるからどうしても下ばっかり見るんですよはいでね、うん、まあ、これ本当の話なんですけども、はい、バイクでバッキュームをね、しとってる人がいるんですよ、バイクでね、うん、はい、それ何してるかというと犬の方を見つけるとそのバッキュームでシュッとね、掃除機で吸うんですよ吸って犬の糞を片付け、はい、日本みたいに犬の糞を自分たち で飼い主がね、取ってね、はい、片付けるってことはしなかった、当時は。だからそういう専用なバイクを持ってそのまあまあ、少し分かりやすく言うとゴーストバスターズってあるじゃないですか、はい、だからここでこう、はい、ああいう機械のようなものを持って掃除機なんですけども、はい、で古い建物になると入り口なんかこのなんていうの建物の入り口っていうか、ね、アパートメントの入り口のところに、うん、なんかね、この建物の中にその入り口の方に輪っかみたいなのがあるんです、鉄の輪っか、はい、うんうん、それはまあ、当然このゴミを落とすものなんですけど、うん、はい、昔からあるんですけど昔からでそれをね、ひいては犬の糞の落とす家に入る落とす、ああそういうのも使う、それくらいじゃ犬の糞で多かったんだで、まあ、今は多分違うと思うんですけど、はい、もうやはり犬を飼うっていう中で、うん、まあ、排出物はまあなんていうのかな、街の中でもね平気で、はい、うん、まあ不衛生ですよね、うん、びっくりしたね、犬もじゃあその分多いんですか。多いですね、まあ、今はね日本でもね沖縄でもそのだいぶ犬を飼ってる方々が多くいらっしゃって、はい、非常にまあ、犬と親しくそして家族同様に、ね、生活するとはいいんですけど、はい、向こうでもそうだ、うん、今でもそうだと思いますし、うんうんうん、でまあ、基本的には室内犬が多いですから、はい、向こうは、うんうん、はい、あ、はあ、はあ、はい、まあ、犬のこの糞ね、犬の糞で最初衝撃を受けた、はいはい、あれはね本当に今でも絶対忘れないしすごいじゃあ印象に残ってるからこそですよね、うん、今もこんなに覚えてるのは。であとね、うん、やっぱりね食べ物、はい、で町もそうだし、ボルドーっていう地域はその、ビクトワ広場っていうその地域からヨーロッパ一長い歩行者天国、まあ、要するにこれは車入っちゃいけないような道が、はい、これが 1.23 キロぐらいあったと思うんですけど、でそこはね両脇このまあ、ショップがあるっていうのかね、はい、でずーっと 1. 何キロ、はい、まあ、そこを散歩がてら歩くっていうか、うん、まあ、それがまあ生活のなんていうか、まあ私その周辺に住んでたもんですから、うん、ビクトワ広場っていう、まあ、はい、もしリスナーの皆さんに聞いてね、どの辺になるのかなと思って、うんうん、ビクトワ広場ってあります、はい、でそれをまっすぐ行くと健康ス広場っていうところにぶち当たるんですけども、うん、1.23 キロぐらいの交点がある、はい、これヨーロッパ一の、うんうん、ね、あります、はあ、でね食事がね、はい、なんといってもやっぱり日本と決定的に違ってたのは、うんうん、日本っていうのは例えば食堂でも一品じゃないですか、はい、例えばカツ丼注文、はい、親子丼注文するとか、うん、カレーとか、まあ、うちのね、うん、ソーキそばとか、はい、うん、向こう違うんですよ、まず前菜とかね、はい、でメインがあって、あ、そっか、でデザートがあって、はい、でコーヒー飲むとかまあその間ね食前酒を飲むとかね、はい、その前に、まあ、これは大体ディナーっていうかね夕食の場合が多いんですけど、はい、で腹をすかして例えば食堂っていうかさ向こうで言う食堂、日本で言う食堂なんか行くと、はい、その順番をね
なんていう、はい、あの待たないといけないというか、だから腹をすかしてすいませんラーメンそば注文って、ね、5分後に出てくるっていう、はい、そんな感じじゃないのよ。あ、じゃあこの一つ一つだからね、あの腹をすかしてすぐ行くよりも、はい、腹8分くらい、腹8分っていうかね、大体でも、まあ、今だったら大丈夫くらいだなと思った時に行った方が、はい、イライラしなくていい。お、だからまずあのムッシュ何を食べますかって言って、はい、あのこのドーントレっていう、まあ、これは前菜はどうしますかという、うん、というその聞き方されるんで、いや別にメインだけでもいいんですけどね、はい、たぶん例えば 4,5 名ぐらいで行って、うん、1人が前菜を取ると、はい、どうしてもそのこのお互いのそのまあなんていうか、うん、メインまで行くまでに時間が、はい、ずれが出ますよね。だからそういう意味でね、前菜食べ終わった後にいっぺんにメインが来る。でその間ね、前菜を注文してない人は待たなきゃいけないとか、はい、ああなるほど。それね、昼間はまだいいんですけども、はい、夜が大変なんですよ、うん、で向こうは基本的に夕食はペチャクチャペチャクチャ喋る、はい、喋って食べて喋って食べるっていう、うん、だからね、この夕食だけで 2,3 時間夕に時間を食うわけさ。珍しい、なんか喋るんですね、むしろ。いやいや、もうガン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 フランスで、でフランス人は基本的にまあ真面目っていうかね、はい、このなんていうんだろう、ケチっていうか、はい、自分が食べたものしか払わない。なんかこれもね衝撃だったんです。まあ私がいた時ですけど、今まあ若干違うかもしれないですけど、変わってるかもしれないですけど、例えば居酒屋なんか日本人で行くと、はい、だいたい割り勘でしょ、うん、合計から、はい、人数割りして、うん、そうですね、うん、まあ、女性男性は若干ね違いがあるかもしれませんけども、はい、うん、向こうはですね、自分が食べたもの、例えば何々を食べた、ステーキを食べた、いくら、はい、で飲み物飲んだ、じゃあウーロン茶飲んで、それを合計してものを払うと、はい、きっちりしてるんですね。きっちりしてるんだ。わ、意外でした。これも、うん、でそういう意味では少しで、このじゃあ僕らの簡単だから、はい、おかえおやすよって言って、うん、で合計、はい、じゃあ一人大体これだけね、はい、やるじゃないですか。やりますね。大体じゃないんですね。ちゃんってすごい、はい、まあ、そんな感じでね、フランス人っていう、まあ、まあ、几帳面というかケチっていうか、ケチ、ただし自己主張はすごい、はい、うん、だからまあ、フランス人のここは限らないと思うんですけども、うん、はい、まあ、極端で言うと、これは白ですよね、はい、と思いがちなところですけど、あ、いや、これは黒だ、黒だと、うん、まあ、そういう意味ではディベートっていうのかな、はい、この議論をする、うん、まあ、自分が正しいと思うから、はい、その正しいっていうことを、まあ、この根拠があるかないか別にしても、うん、この解かせるっていうかね、はい、いい伏せるっていう。だからそういう意味ではね、まあ、僕もフランス語そんなうまい方ではなかったんですけども、はい、あ、こいつの言ってること大丈夫かな、全然信用できないなって言っても彼でもそうなんだそうなんだと言うぐらいね、自己主張っていうか、うん、で面白いでは、ね、まあ、すごい、うん、そういう国民性というかなんかあるんですね。多分日本人だとタジタニチになるのかな、はい、ただ、さっき言ったフランスだけではなくて、多分どちらかというとイタリアとかスペイン、あるいはですね、こうヨーロッパ全体として、まあ、欧米人って言ってもいいかもしれない、はい、うん、そういうむしろ自分たちの正当性をしっかりとね、はい、まあ、言いくるませるっていうイメージはないんですけど、はい、まあ、言える、言わなきゃいけないっていうような、はい、そういう教育みたいなのもあるかもしれない、うん、だから例えばまあ、そうだ、衝撃といえばね、はい、フランスって、ね、基本的に路中駐車なんですよ。お、だから日本みたいな車庫証明書がうんぬんじゃなくて、はい、うん、例えばその両脇があるじゃないですか、はい、道両脇で、今週から来週いっぱいは左側に駐車する、はい、でその来週の何日から何日までは反対側に止めるという、うん、そういうなんかルールみたいなのがあるんですね、その、はい、地域によって違うんですけど、でそうすると車を持ってる人路中駐車をする、はい、で少しのスペースでも入れるんですよ、うん、この車を、はい、路中駐車っていうかね、充電駐車やるんですけども、はい、うんうん、もうびっくりしたのは、はい、当てるんですよ。お、
後ろの車にちょっと当てて、はい、またあの無理やり前に行って前の車に少し当ててクチクチ入れて、だから1台ようやく入れるようなスペースでも車を入れてしまう、はい、だからこの当てることに対しては、はい、あ国民的というかその、まあ、地域性もあるかもしれないですけども、そんなになんていうのか罪悪感がない、日本人で、ね、少しでも当てると、はい、なんかあれじゃないですか、もうダメですよね、まずいじゃん、はい、そういうものがちょっとね緩やか、まあ、あの実際の皆さん、私が住んでた頃80年代後半から90年代のお話ですから、はい、今法律的にどうなってるか私は分かんないんですけども、で仮に事故でも少しだったとしても、はいはい、まあ日本人も最近そうかもしれないですけど、うん、謝らない、うーん、まあ逆に言うとその中、はい、誰が見てもあなたが悪いでしょうと思ってても、はい、さっき言った自己主張じゃないんですけども、うん、自分の正当性をまず言って、うん、そこから多分、ね、いろんな議論がする、あそういうことを考えるややこしいですよ、すごいですね、うんまあ、ただここもむしろあのあフランス、まあ、合に従えば、ねはいあうん、合に入れば合に従えて、うん、だからそのまあ、習慣の違い、はいね、考え方の違いというものは必ずしも日本人的な考えが全てではないというような、はいまあ、ことをまずいいなと私は、だからそういう意味ではね、あのフランスに住んでね、そう、まあ、最初の頃ね、まあ、全てが衝撃的なことがたくさんあって、はい、それこそなんかちょっとホームシックみたいなことにはならなかったなりました、だ第一だってあの日本という国は、はいまあ、今でこそね、日本食なんかも、ねうん、ブームになって、うん、いろんなところにあるらしいんですけども、はい、当時はそうないです、まあ、パリは別にしても、はい、で私が住んでたボルドーは一つあの一軒だけね日本料理店、まあ、そこの、方新藤さんという方なんですけど、だいぶお世話になっていろいろとあの私も、滞在中というか、ね、住んでる間はいろんな意味で、非常にあのお世話になりましたね、はいうんだからそこの相撲っていうそのレストランあったんですけども、うん、そこであの日本人が経営してますし日本人の方が料理してますから、はい、割かし日本風っていうか、うんまあ、日本の正統派っていうか、はい、あるんですけど、うんうん、当時のパリあたりだとねどうしても日本人以外の経営者が日本料理例えばラーメンでも、うんまあ、味的にはでもそんな悪くはないんですけども、はい、まあ日本人ではなくてその外人のね、まあ、黒人さんなんかがこうこのラーメンをね料理してるんです。それを食べてる日本人がいるとかね。おまあ、今ではそんなにね、はい、あのこのなんていうの世界観からするとそんなに、ねねまあ、まだいいのかな、はい、でも我々日本人というかその日本から来たなんていうのかな、まあ、フランスに住んでる人からするとあ少しでやっぱり、ね、ギャップっていうかそんなのがねあのカルチャーショックではないんですけどパリのラーメン屋行った時それも少しね、うんうん、あやっぱり違うんだねっていう、うんうん、そんな感情で受けたのが、まあ、パリのそのラーメン屋の経験で、はいはい、うーんでボルドーはね、はい、このさっき言ってるワインで有名ですから、はい、ワインは何からできるか知ってます、うんワインはブドウ？ブドウでしょ、はい、ってことはブドウがいっぱいあるわけです、うんうんうん、ブドウの種類も含めて、はい、一面あのボルドーの郊外行くと特にメドックとかいろんなとこ行くとサンティミニもそうだしね、うん、ポムロムとにかくこの場所によってあのブドウの品質も違うんですけどもうブドウ、はい、畑ばっかりでブドウはね、日本人はよく食べますけども、はいフランス人も食べます、はいうん、ただ基本的にフランスのブドウというのは、はい、ワインとかあるいはさっき言ったコニャクとかアレマニャクとか、はい、そういうお酒になるとかビネガー、まあ、ビネガーは少ないですけど、はい、そういうお酒になるものをワインとして、はいまあ、栽培する、うん、だから8割以上は多分ね食用ではなくて、はい、だからワインが有名であるということはブドウはその実だけなるんじゃなくてやっぱりね木としてなるんじゃない美味しい焼き方があるよって言うんですよ、はい、おー気になりますね日本人だとうちの家だと木炭でしょ、はいうん、まあもっとちょっと言えばこれ備長炭とか言いながらちょっといいやつ、はい、向こうはですね、はい、ブドウの枝っていう木っていうそれで焼くと焼くんですか、うん、すごいで
それはね、はい、僕も長い間住んでると向こうでもいろいろとそのなんていうのかな、指令とか言って、その家にお呼ばれして、はい、まあ、今日はごちそうだからって言っていろんなものを食べるんです、はい、でそのメインは大体そのバーベキューになった場合にそういうふうに言うんですよ、うん、で美味しいだろうって、まあ、はい、確かに美味しい、うんうん、で肉もねこれこれは分厚いやつで、はい、今はねだいぶ日本のね和牛も有名になって、うんうんうん、非常にそのな外国でもなんて言いますか人気もありますけども、はい、80年代というとまだまだやっぱり肉って言えばやっぱりね、うんうん、フランスなんか美味しい、安くて美味しいから、うんうん、はい、そんなものをね食べながら、あすごい、まあ、でも美味しそう、まずねこの、はい、まあ、だいぶ年齢が経つとね、このいろんなものが沖縄でも食べれるようになってますけど、うんうん、まず前菜はね、はい、まあ、スープから始まる、うんうん、スープもだ、はい、まあ、メインではないスープを飲みながらで前菜、まあね、はい、オードブルというの日本語もありますけども、うんうんうん、そのオードブルを食べて、はい、まあ、そのボルドーというのはこの、まあ、かしこもったディナーになると、まあ、大体魚介類というか魚が来てメインの肉になるんですけども、うん、はい、デズユってるって言ってね、うん、生ガキ、生ガキ、生ガキ、これがまたね種類も豊富で、はい、日本的に言えばこれなんていうか、こういうふうに底が深いようなカキもあれば、はい、ちょっとね、ホタテ貝のようなカキもある、はい、あ、牡蠣の種類にもいろんなのがあって、で市場に行くといろんな牡蠣がね、うん、このダースで売ってるんですよ、すごいですね、で市場行くと、まあ、当然海の幸、山の幸、まあ、野菜とか含めていろんなあるんですよ、うんうん、まあ、このなんていうのかな、野生のなんていうのかな、生地とか、はい、鳩とか、うんうん、いろんなものがあって、はい、でそれを市場で買うんですけれども、生牡蠣で、生牡蠣が開けるため の, その道具もちゃんとね、うん、まあ、普通のお店でも売ってるし、はい、だから牡蠣が美味しい、ね、で牡蠣はね、向こうはね、牡蠣を開けて、はい、貝柱を取って、その残ってる、まあ、うん、水、海水、はい、それを捨てないのよ、うん、でも添えてかけて、はい、海水ごと食べる、うん、そんな感じで、基本的に焼くことはあんまりしない、はい、だから生牡蠣をそので場合によってはその、ビネガー、ワインビネガーと塩コショウをし、はい、ちょっと油を垂らして、ドレッシングとしてやったものは、まあ、ちょっとこのエシャロットを入れてこのドレッシングして、そこにまたこのドレッシングを生牡蠣に入れて食べるとか、またおしゃれな食べ方ですね。エシャロットよく使うんで、ビネガーもよく使う、はい、でそんな感じでやる。であとね、こういう肉ね、肉も美味しいし、うん、で私が住んでたボルドーからだいたい車で60分ぐらいすると、はい、結構距離離れてるんですけども、はい、アルカッションっていうね、一つのねこの町があるんです、うん、ここはね海入江の方になってますから、うん、海の幸が非常に有名なんですね、はい、でアルカッションの近くにピラフっていう、そのなんていうのかな、これねヨーロッパ一の砂丘、鳥取砂丘みたいな、うん、砂丘があるんですね。これ珍しくてね、はい、まあ、鳥取砂丘もそうだと思う、うん、すぐ海なんですよ、だから海から来たこの砂が、はい、この積もり積もって、はい、ヨーロッパ一の砂丘だ、うん、これねすごいですよ、まあ、すごいすごいって言ってもどれぐらいのすごさというと多分ねこの宜野湾市ぐらいはないんだけども、はい、結構じゃん、もう本当に広い、うん、そう、例えばそのコンベンションエリアがあるじゃないですか、はい、コンベンションエリアからだいたいね、はい、まあ国道まで行かないけど、国道までの半分ぐらいはこの長くてその砂だらけ、はい、そんなような感じで、はい、一応観光地ではあるんですけど、うん、まあ、もうじゃあ一面砂みたいな、はい、でボルドーはパリよりもスペインが近かったから、はい、うん、僕らたまにね、はい、この車でスペインまで行くんですよ、うん、パリだと車で行くとね大体ね 5,6 時間ぐらい早くてもかかるんですよ、はい、で、いや、パリまで、ね、パリまで、あ、でもスペインだと2時間ぐらい、2時間か3時間ぐらいスペインの方が近い、うん、でピレネー山脈を過ぎてすぐパリ、うん、まあ、スペインですから、うん、で大西洋側ですから、この
ボルドーがね、うん、そうすると僕高速もね当時はね今はもう国境ないんですけど、はい、当時はあったんです国境が、うんうん、でも国境といってもねさほどねこのなんていうの問題せずに、はい、まあ、若干こんなパスポートとか見せて、はい、じゃあどうぞっていう、うんうん、そうするとねそこにねスペインの、バスク地方の州都であるサンセバスチャンという町がある、はい、まあ、今は全然平和なんです平和というか、うん、安全なんですけど、はい、一昔前はそのバスクのねバスク解放戦線という一つ、ね、うん、このなんていうのか過激派の、拠点だったんです、うん、まあ、それでもね那覇以上だから50万人ぐらいいるの、ね、大きな町、はい、これ多分ここも世界遺産になってると思う、うんうん、でサンセバスチャンは、海沿いの町ですから、はい、ビーチがあって綺麗なんですよ、うんうん、非常になんか人口も多いですしでここはねここにも市場があって、はい、海の幸が豊富なんです。でそこでねエビを買って、はい、生エビを買ってボルドーで持ち帰って、はい、それをなんていうのかなこの調理して、うん、刺身で食べる。あ、刺身でエビを、うん、これがねもう絶品今まで食べた中でも私うーん忘れられない一品ですね。お、うん、だからその非常に新鮮であるし、はい、またそれがいいですね、うん、でスペインといえばバル、はい、あるでしょこの日本風で言えば居酒屋、はい、うん、まあ、居酒屋みたいな立ち食い飲み屋さんでもいいや、はい、うんうん、ちょっとフランスとは話は違いますスペインの場合は、はい、だいたいね5時60頃からこのバルに行ってそのな、バルの中にはこのなんていうのか一品料理があるんですよ、うんうんうん、そのバルによってその一品料理が違って、はい、ものすごい数があるんですね、うんうん、で例えばその、カウンター越しには天井には生ハムが、はい、燻製ハムが飾られてでそれはなんていうのかなああいう注文が来たらそのなんていうのさばいてくれるさばいて出してくれる、うん、でそこで酒を飲みながら向こうの、ね、はい、酒を飲みながら小1時間ぐらいそこでなんか、はい、まあ、ゆんたくするっていう、うん、でそっからスペイン人は夜中の9時頃からレストランに行くんだ、はい、お前らすごいなんかうちのあたりもいいところだよな夜型なんですね、うん、僕はね、たまにねそのスペインも行って、はい、そういう意味ではこの日本人というかうちのアンチ的にこのなんていうの肌が合うっていうのは多分スペインの方じゃないのかな個人的な判断としてね、うんうんうん、じゃやっぱちょっとなんか似たような近いものが、そうそう、まあ、緩やかっていうかね、うん、まあいい加減っていうかまあそういうまあなんていうのかこれも個性ですから、うんうんうん、やっぱり南国的っていうかね、はい、南的な考えはあるのかもしれないですね、うん、で食い物もね食べ物も美味しいし、うん、で飲み物もいいし、うん、僕はよくあそこ行くと、ジャンボンっていうんですけども、はい、この生ハム、あ、生ハム美味しそうですね。美味しいですよ。だから当時僕が沖縄にいる時には、はい、めったにそういうものが手に入らなかった。今はもうだいぶね生ハムなんかも結構あって、はい、ありますけどね、余計に手に入る、うん、だからそういう意味ではそのあそこのフランス、スペインなんかで食事をするたんびになんかこの、まあ、カルチャーショックっていうか、うん、ある衝撃食生活がもう全くやっぱり、うん、楽しい楽しい、うん、80年代は逆に言うとフランスってこのアメリカに対するライバル心も強くて、はい、アメリカ映画をフランスに入れないような法律をね、うん、立法化しようとして、うん、でまあ、今はだいぶ違うんですけどマクドナルドでも、はい、あまりそのなんか市民権を得ずにいたんですけど、まあ、今はだいぶ、ね、様変わりして、まあ、はい、マックも、ね、だいぶ市民権を得てみて、うんうんうん、たいですけど、まあね、楽しいっていうか、変わってますよフランス。面白いですねこんな、なんか、うん、私もまだフランス行ったことないので未知の世界すぎるんですけど、なんかすごいでも面白そうだなって思いました今話聞いてて。ただねフランスも、うん、まあいいところとか悪いところ必ず、うん、まあ、日本でもそうだし、うん、お互いの、ね、はい、個人でもそうじゃないですか、うん、好き嫌いもあれば合う合わない相性が合うとか合わないもあるだろうし、うん、ね、ただやっぱり僕はねやっぱりさっき言ったよ自己肯定感というかね自己主張というか、うん、そこはねやっぱりこのさっき冒頭流した国家にもあるように、はい、いろんな中歴史の中では、うん、攻められたり攻めたりという、うん、そういう繰り返しもしながらいい意味でのそのなんていうのかなこの頃自分たちを守る、はい、そういう意識がある、ね、うん、だから自己主張もあるだろうし、うんうん、
ヨーロッパは多分あの日本人と比較した場合ね、比較的そういう脳が強いかもしれないね。はい、そんな感じで、はい、今日はフランスをテーマにして長々と話を、単純に私の思い出話みたいになっておりますけども、はい、ここで一旦一曲いきましょうか。はい、はい、これはジョニー・オリデーというね、もうこのおっさんですよ、はい、大体もう80越して、もう生きてるかどうか分かんないですけど、はい、はい、じゃあお届けします。ローラですね。Go to them.
CM すごい、はい、はあ、この人ね、ちょっと知らなかったんですけどあのフランスの、はい、あのなんか発言っていうかね、あの発音だけは、はい、エッチってあるでしょ、英語のエッチ、はい、あります。エッチはね、基本的にね、はい、発音しないんですね。うん、エッチと例えばエッチ、あのシーンと次にか、はい、エッチに来る母音、はい、例えば A とか A とか O とかなると、はい、エッチの発音はないんですよ。なくて日本だと、はい、A、エッチと A が来ると、はい、ハーでしょ、ハーになります、ハーでしょ、はい、向こうはね、ハーってなくてアーになる、アーになるんですか、うん、おで、このジョニー、私、はい、あのホリデーって言うんです、本当ホリデーなんですけど、はい、だハッ、エッチかと、はい、うん、ハ、ハリデーか、はい、でもアリデーなんですよ、だからジョニー・アリデーっていう、ジョニー・アリデー、おー、超有名な人なんですけども、はい、私がいた頃は、あの生きてたんですけども、はい、調べてみると、はい、なんと2017年に74歳で亡くなってるんですね、はい、で永遠のロックスターと思った方、はい、今の曲もすごかったですよね。で、うん、クージュテームっていうね、はい、どうだべクージュ、私はね、あなたがどんなに好きかっていう、うんうん、なんかその感極まってるような言い方、ね、ジュテームでしょ、はい、うんうんうん、ジュテームっていうことは私はあなたが好き、 I love you って言うんですけど、うん、はい、で空が入るとどうするなってるか、この慣用句というだから、このこの、あ、ちょっとこの気持ちが入るんですか、そうそう、へっていうような歌い方もそうだって、はい、うん、なんか知りたいけどなんかこいつ気違いしか違いちゃうなんかあのパッションっていうかね、気持ちがすごい熱い思いが、はい、で永遠のロックスターで、はい、超有名ってフランスではもう本当知らない人もいないぐらいの、まあ亡くなると年はちょっと分かんないですけど、とにかくあの、はい、常に第一線で、はい、頑張っておられて、うん、でいろんなヒット曲もあるんですけど、はい、うんうん、もう一つはね、はい、シルビー・バルタンって知ってます、はい、多分聞いたことあると思う、うん、歌もね、はい、あると思います、あのその人も日本で60年代とか70年代ぐらいに日本でも大ヒットした、ね、あの 歌手なんですけど、はい、シルビー・バルタンってあの非常にね、あの可愛くて美人、ね、うんうん、この人もあのフランス国内では超有名、はい、うーん、この2人が結婚したんですよ、へー、うん、あ、じゃあすごい、うん、だからあの超有名同士が結婚して、いろいろとなんかあのまあジョニー・アリデーさんはハンサムなんですよ、はい、まあ色とかっていうかね、あのこのプレイボーイというか、はい、と言いながらも結構長い間その結婚生活をしながら、最終的にはあの離婚もしたんですけども、でね、離婚した後にね、僕ね、あの YouTube かなんか見たんですけども、まだあのご存命の時に2人してデートしてるんですよ、でこの2人っていうのはフランスでも超有名かつ超人気のある人たちで、あのどっちの肩を持つか云々はなくて、双方、要するにあのシリバルタンも好き、オリデーさんも好き、うん、で、まあ、できたらこの2人が仲良くなった方がいいねっていうぐらいの国民性なんですよ、うんうんうん、で離婚してからもたまたま、はい、たまにこの、 あの番組とか出るとかあったんですよ、でデートした時にね、みんなね国民がわーっと、ね、すごい盛り上がった、まあ、それぐらいなんていうのかな、国民的にも超人気のある2人で、すごいですね、で今ちょうどあのちょっとあのこの曲が流れるものは知らなかったんですけども、はい、まあ、74歳で亡くなったということで、うん、フランスの大スターが亡くなるとちょっと寂しいですけども、そうですね、ご冥福をお祈りをしたいと思います、はいはい、まあ、今日はパリのお話を、パリというかフランスのお話をし、はい、メインにしてきたんですけど、取れたもない話だったかもしれないですけども東京オリンピック終わりましたよね、はい、終わりました、で、まあ、近々、はい、パラオリンピックで東京が始まりますけ ど、はい、ありますけど、東京の次はパリ、パリなんすごい、まあ、そういうつながりではないんですけど、今日は少し、ね、私があのパリに住んで、あ、パリじゃない、フランスに住んでいた頃のお話もしながら、はい、うん、もう少しねフランスが近くなって、はい、できたらパリオリンピックの時には、はい、コロナも収束をして、はい、みんなでねやっぱりあのオリンピックを見て感動して、うん、はい、現場でねちゃんとね、あの、ね、応援をできる、うん、そういう思いも込めながら今日はちょっとねテーマとしてフランスを、で私あの閉会式のなんていうの、はい、あのね放送を見たんですけども、はい、パリはどちらかというともう全てが世界遺産的でしょ、うん、はい、
町が、すごいですよね。でコンコルド広場とか、ね、エッフェル塔とか、ね、ベルサイユ宮殿とか、はい、まあ、バイネッツの中からあのドゥーブル博物館、本当にいろいろありますよね。あるでしょ、はい、まあ、それだけで絵になるっていうか、うん、凱旋門もそうだし、すべ、はい、て私は掌握してあの死なないですけど、はい、話中 の, あの閉会式の話を聞いてるだけでも何かあのこのエッフェル塔の下であのビーチバレーがあるとかうんうんとか、そう、なんかこの世界遺産をちょっと交えた、ね、でしょ、なんか競技が行われそうな感じがしますよね。でね、パリは100年ぶりですからね、パリのオリンピックは100年ぶり、パリで開催されるのが100年前ということですよ、はい、うん、100年ぶりにパリでオリンピックが開催されるということは、すごいな、もう国民挙げて必ず、ね、これは、ね、成功というか盛り上げるというか、うん、だからその今回の東京オリンピックのように、はい、あの日本人ああの選手が一生懸命頑張って過去最高の、はい、メダルを獲得したと、うんうん、で次はフランスはねそう思ってるはずなんです、はい、東京の次は私たちフランスが、はい、ね、最高のねあのパフォーマンスをして、うん、金銀銅をね今まで以上に取ると、はい、そんな感じでさっきのね、はい、あのラマルセイユじゃないけども、はい、国家のようにね、うん、まさにあの曲がチャレンジするぜって、そうですね、向け前に進めと、もう今からすごい盛り上がってるんでしょうねと思いますね。あのまあ、フランスっていうのは多民族国家ですから、はい、うん、こういう差別ではないんですけども、まあ、いろんな人種の方々がいらっしゃって、はい、まあ、当然人種がいらっしゃるということは、まあ、習慣文化、うん、はい、あるいはまああの宗教もさまざまなものが集約されてフランスという一つの国になっているんですね、うん、まあ、そういう意味ではその非常になんかあの日本よりは若干その、このルールというかモラルというかそういうなんていうのか守るにはいろんなことを考えてやらないといけない国ではあると思いますけども、それを置いてもオリンピックで一つ国民がね一つになるということからすると、今から楽しみであるし、4年後ではなくてあと3年後ですか、パリは。だって東京オリンピックが1年延びた、伸びたから3年あっという間に来そうですね。俺行きたいなと思って、あ、もうあ、ぜひもう本当に佐喜眞さんには現地で応援していただきたい、はい、あのね、僕はあの、まあ、この番組で言ったら1964年生まれの、はい、まあ、あの50今年50年この辺になったばかりなんですけど、うん、はい、だから57年前に東京のオリンピックが開催されたと、はい、日本で初めて、もっと言えば東洋で初めて東京のオリンピックが開催された年に私は生まれたんです。はい、まあ、個人的にねちょっとね、独断でなんですけどオリンピックに対する特に東京オリンピックに対する思いっていうのが、うん、だからこ、そう、あるんですね。本当は去年ね、はい、コロナがなければもう本当に盛り上がって、うん、はい、なんていうのかな、その東日本の、ね、大震災の後 あの復興支援のね、うん、あのオリンピックだと、はい、で国民が間違いなく盛り上がるんで、うん、非常にこ この日本がね、あるいは日本人がね、はい、夢と希望にね、あの満ち溢れたそのオリンピックになってほしかったなと。でもまあ今年1年、ね、延長されてできたということは、はい、それだけでも嬉しいしと思いますし、またオリンピックっていうのは必ずしも、ね、終わりではなくて、はい、次の国に、ね、バトンタッチをされ、はい、では来年は、あ、来年3年後はパリだ、はい、うん、3年後だからこういう機会にね、はい、まあ、リスナーの皆さんを含め、まあ、オリンピックと一つのね、テーマを持って、うん、パリをね、あるいはフランスを勉強するのもいいのかな、はい、そうですね、はい、うん、まずはボンジュー小渡りブーとか言って、はい、お今のは何ですか、ちなみにこんにちは、元気ですか、あ、元気ですか、うん、おハロー、ハワイユーという、あー、なるほど、いう感じ、あー、そうですね、これを機にサバでいいでしょ、サバ、サバ、サバ、うん、サバってね、あの、はい、魚のサバじゃなくて、うん、サバっていうフランス語なんですけども、はい、結構ね、これはね、いろんなあのところで使える、うん、だから元気というかサバ、あー、サバ、語尾を伸ばしてサバ、元気ですか、元気ですよ、クエスチョンになる、そしてね、サバで書いてサバ、サバ、サバ、それでサバサバ、そう、元気、そう、元気、うん、これで会話が成り立った、だからサバって覚えればいい、はい、おー、一つ勉強になりました、コマンテレブーっていうのが一番ね、あのオーソドックスっていうの、はい、あの丁寧語なんです、コマンバッチューっていうのもあるんです、コマンババッチュー、コマンバッチュー、コマンテレブーと同じなんですけども、はい、親しい人にはチューって使うんですよ、十テームのチューっていうのはそうなんですよ、チュー、十テー、はい、テーテーのね、はい、です、チューって、でもう少し丁寧なと、はい、お前とかさ、ヤガっていうのを
あなたっていうのを言う、はい、あなた、うん、あブーって言うんですよ、うん、それがコマンタレブーでしょ、コマンバチューに変わる。面白いですね。じゃあこれを機にちょっとフランス語を勉強してみても面白いかもしれない。まあ、沖縄でなかなか使う機会はないと思いますけどもぜひパリオリンピックが、ね、成功してもらえる、パリ、オリンピック並びでパラオリンピックが成功してもらえるように、今日はね、はい、イレギュラーで、生放送とはなりませんでしたけども、はい、来週はまた素敵なゲストをお迎えして生放送でお伝えしたいと思いますので、はい、よろしくお願いして、お願いします。今日の先発者ハッピートーク終了。テーマはフランス。じゃあまた来週。ありがとうございました。はい、また来週よろしくお願いします。日本と違うけども、日本に対する尊敬の念はあるんですね。実はね。フランスの場合は、ね、歴史観がね、歴史のあるところについて一目置く。今日ちょっと話せなかったのは、